はい、皆さん、毎度毎度。パーマはね、毛先とね、根元のね、痛み具合の差をどう埋めるかね。やっぱね、毛先は弱い薬使うしかないし、根元は強い薬つけなきゃいけないしね。これはね、もうしょうがないよね。あと、自宅ヘアカラーしてる方のソバージュね、もうこれうまくいかないと思った方がいいよね。で、CMC かけりゃ、かけたその日はまあ、うまくかかるよね。ただ、あれもブロー系の頭になっちゃうかな。やっぱ取りやすいんだよね。取りやすいからって、プレジウムの CT ってあるんだよね。あれね、やっぱ硬くかかるんだよ。だけどね、モノエタノールアミンが入ってっから、やっぱチリチリパーマ系になるね。ちょっとね、ゆるいってメーカーは言ってるんだよ。ゆるくて硬いかかり具合。でも、なんだかね、あまり感心したもんじゃないね。やっぱね、強くかけようと思ったら、CMC だけだとやっぱりどうしても弱くなっちゃうと、強くかけようと思うとやっぱりチオの力が必要だよね。チオグリコル酸アンモニウムの力がね。これをどうするかだね。これ永遠に考え続けるようだね。答えは本当にないからね。個人的にはモノエタノールアミンが入ってないパーマ液を使った方が無難かな。ただ、チリチリパーマ？カーリー？本当にショートのカーリーをかけるような場合？あれはもうプレミアの一番強いチューなんだけど、あれモノエタノールアミン入りなんだけどね。あれは、まあ入ってていいよ。これパーマの話はみんなつまんであげると思うけどね。結構奥が深いね。お疲れ様でした。ここを使う。何かに使えそうじゃない？粉か。うどん粉あったよね、確か。うどん粉。最初に粉つけるのか。ソフトパン粉とこんだけあるんじゃない。塩コショウ。一番難しい塩コショ塩コショウ。ウ。塩コショウってどの段階でやるの？この段階。これ？もうこれにつけちゃっていいそう、ってこ一と？枚ずつ。マジ？じゃここにもう塩コショウ出した方がいい？豚骨。好きにやっていいよ。だって小麦粉の前にこうやってやるの？そじゃあ塩コショウ。う。そっち。こっち。箸のあ、裏バレた。側。かけた方がいいよね、絶対。だから、どうやってやる？よく片面だけかければいいっていう人もいるしね。これ薄いからじゃあ片面だけでいいんじゃん。